はい、今日の一品です。まずはカリカリ梅を2つ縦に線を入れて身を取ってから細かく刻んでいきます。はい、これをご飯にまんべんなく混ぜたら、塩をお湯で少々のお湯で溶いて水を入れてから手につけていきます。これでおにぎりを握っていきますね。ほんの少しの塩分で全然違いますので、今日は三角おにぎりにしたらたっぷりと海苔を3枚使って巻いていきます。贅沢に海苔を使っていきましょう。はい、これで完成です。カリカリ梅にぎり、お弁当にどうぞ。